気になりましたけど大丈夫ですよね。すごいコントロール使う。うまいね。どっち回す？これをどっち回すかが一つのポイントになってきます。ここで待ってんの。さあラストは最短で来ました。タイム3秒98です。アメリカです、大変トリッキーなオープニングになっています。あんまりアメリカのコースにはこういうのはないんじゃないでしょうか。もう3番を飛ばすのは大変ですね。ハンドラーいいところにポジションしています。この人も中に来ました。うまい。さあタイムアウトで先行スイッチを入れた形になっています。さあタイム31秒33が出ました。リトアニアです。リトアニアエウナ。これはスタートで待てないと。これは拒絶の手上がったの。はい、上がりました。ちょっと流れが阻害されるとここの下りが難しい。これも中向きました。中向きの多いね。ここも中向きました。この人はタイム36秒56です。あーコロンビア出ましたね。この3番のこの形が多くなると思います。おっとバーが落ちてしまいました。これ中外抜かない。あこの形の方がまだいいんじゃないですかね。中をぐるっと回すよりはうまい。すごいコントロールだ。タイム34秒7。バーが一つ落ちてます。はい、秒のタイムの後に、はい、これどこ？南アフリカ。サンマリノ。サンマリノ。ルカです。サンマリノ。さあ、かなり。太いので遅いの。頭すごいな。
フィンランドです。頭です。白髪ぐらいの、ブロンドかな。ブロンドじゃない、ブロンドかな。すごい。おっと、これは拒絶です。あの3番の処理がやっぱり一つの明暗を分けそうです。バー1本押しました。ダブルバー押してます。ダブルバー引っ掛けました。それからここの勝利ですよね。中へ回すか外を回すかという形がいろいろ手抜きました。遠隔でやっといてこっちへ来るつもりだったんですけど、スタートで待てないのはかなり辛いですね。まあ右か左か逃げてしまえば。さあここがね、ウイングの向こう側を抑える形を作らないとすっぽ抜けそうです。すごい。アンドラどこにいるの。セカルジュはそう、この人も中を抜いて、そこはそっち側を抜いて、なんかスペインっぽいコントロールだったよ。セーフ。スペイン？スペインです。14番。14番、スペインのジョナサン。スペインのジョナサン、スペインの若手のホープです。すごいコントロール使います。あそこまでハンドラー行ってね。ここまで完璧です。さあここはどうする。最短です。ここも中抜けた。向こう回った方が早そうな気しますけど。さあタイムどこまで来る。次はハンガリー。ハンガリーのリリー。ハンガリーです。そうですね。ラインを作りました。うまいね。そっち側の方が早いような気がしますけども、ここ先行で受けてそれが分かる。タイム32秒87です。ロシアのリューボン、ラッシャーです。さあロシアは40何番の人が素晴らしいコントロールを使います。必見の価値あるんです。この人もライン作りました。うまいね。さすがですね。さあここはどうする。そうだよね、この形の方がいいように思います。アウトで受けて体を入れ替えました。うまい。29秒61です。マーシェルは昨年チームジャンピング16匹、アジリティ13匹です。スイスのマルシェル。チームチームです。チームの方のジャンピングとアジリティは、チームのジャンピングとアジリティでそこそこの成績を残してますから、スピードはいまいち。あ、2のバー落としてしまいました。コントロールはいいんじゃないでしょうか。危ない。
トニアです。エストニアのグローネンダー。さあ、どうしましょう。あ、この人これがあるんだよ、ね、誰か注意しろよ。うん、うまい。この形がいいように思いますけど。マーチンはマリノアです。この人ボーダーをやってたんじゃないか去年。アクサイノーっていうのが逃げた逃げたんじゃないか。失格しました。ねえ、あの今の向こう側で受けるってのは辛いですよね。稲川君は向こう側から受けるよ。ミカエラ、はい、ミカエラ、ミカエラですね。まい、あっとプレッシャーになりました。バーが落ちてしまいました。おーっと、ここも踏み切り合いませんでした。ミスで済んでんのか。ミスで済んでんの。失格か。ルクセンブルクのあたり、2番の場を落としてしまいました。この兄さん非常にトリッキーな勝負。歌を歌ってるぞ。タイム上がってませんか、ね。成田にボツしてます。タイムボツ38秒。スロベニアのパオロ、パオロブーさん。スロベニアです。パオロさん、大体これでいいと思いますけど、うん、さあここはラインを作るか。少し作りました。さあ中を回すか。ここは中を回して、ここは外を回して、おお祭壇です。ここはどうする？先行がちょっと遅れました。タイム。オランダです。ブルーマールのボーダーです。さあ3番の勝負。あーっと、これも拒絶になってしまいました。あっち回した方がいいと思う。タイム34秒。
で、ルクセンブルグです。レイモンド・ロッシおっと手は当たってない、拒絶になってしまいました。すごく難しいことしようとしたんだよ。入るから話しかけるな、これ後に使うから。どこだっけ、南アフリカです。ああ、動きが早すぎました。35秒45です。スロバキアです。うまい。あ、これスロバキアのあれだ。スロバキアのフィリップだ。本家のフィリップよりうまい。すっごいラインを作りました。完璧のラインです。さあ、ちょっとインから遠くなった。でも脚力がもうすごいすごい。フィリップよりすごいぞ。これはすごい。ロングジャンプの後ちょっと出してしまった。タイム32秒28。アブさんです。はい、アブさん。サミュエル・アブライフ、ブラジルです。さあ、アブさんも狙ってきますよ。完璧です。ラインを作りました。素晴らしい。さあ、ここは、あ、回しました。ロースのような気がしますけど、回すどうなんでしょう。でも中を回しました。タイム33秒15です。シーラスボーク、はい、あー、シーラスボーク登場です。昨年はジャンピング11席です。どんなどんな走りを見せるんでしょうか、シーラスボーク。非常にシーンとしてます。うん、いつになく冷静だぞ。いつになく冷静でいいぞ。ここでラインを作ります。うわー、ここも中を最短で飛ばしたけど、中のところがいいですかね。ちょっとボスが、さあ、タイム30秒72ぐらい来ました。日本の有本さん、シーラスボーク、有本さんです。足荷物さん、かなりリラックスしてました。完璧です。
っと抜けてしまいました後ろ。どうなんでしょう、ラインを作った方が良かったんでしょうか。スウェーデンのベロニカです。スウェーデンは出るまでが長い。おっとプレッシャーになりました。3番の処理が一つの鍵を握ると思います。そこの処理もポイントになってくるんじゃないでしょうか。32秒73ミス1です。クロアチアのテリコです。テリコの若いボーダー、テリコボーダーとマリノート出しています。まだ非常に若いボーダー。テリコ大きな体でいとも簡単にこの処理しました。完璧です。うまいね、ハンドリングのうまさだよね。さあ、うまい。さあ、ここをバランさせないように来て中を抜きました。完璧完璧。どうだ、タイム30秒50まで持ってきました。テルト、リトアニアです。リトアニアのボーダーとんでもないとこ行っちゃったぞ。若干ロスがありました。バーが落ちてしまいました。タイム3番パリア。これどっか見てるぞ、このボーダーボディ。ポルトガルのボーダーボディです。手で止めましたけど拒絶でしょう。ちょっと遅いな、このボール。犬がなんか遠慮しながら。タイム36秒44。オーストリアのアンドレアさんです。標準タイムは34秒です。そうですよね、マリアスコアタイトルに回すとああなりますけど、犬の方に体を向けると少し早かった。フィンランドのアニアです。
で処理をしました。完璧です。うまいね。もう飛び終わった時にはもう体が、君の体が反対向いてます。さあ問題の勝利です。はい、29秒51まで持ってきました。あった成績残ってない？残ってます。個人のジャンピング4席です。昨年はジャンピング4席でした。ハンガリーのアンナ、スピードとコントロール持ってるはずです。ほとんど今のフィンランドのハンドラーと同じコントロールを使いました。さあ問題はこの処理、カニタイトル送っといて。さあロングジャンプ、さあどうだ、タイムどうだ、どうだ、30秒03まで持ってきました。本家アントニオ好評です。チームジャンピングは18歳です。さあ昨日はチーム戦思いっきり足を引っ張りましたアントニオさん。もうすごいコントロールを使うぞ。いいのかそこで。いいんだこれを。もう狙ってさ、最高タイム狙ってます。すごいコントロールだ。さあコントロールをどうタイトルする。完璧だ。あのハードルの際を飛んできます。さあ一番問題のところ、どうだ、おお、いけ、おお、そうだ、はい、29秒78まで来ました。アントニオさん、ダニエル、ダニエル、クロアチアの大男です。これもでかいぞ。お、ちょっとプレッシャーか、バーが落ちてしまいました。31秒92。この犬かな、すごいコントロールを使うロシアのハンドラーになりましたね。このハンドラーかな、すごい。こいつだ、こいつだ、とんでもないコントロール使います。すごいコントロール使います。こいつだ、こいつだ。コロンビア。コロンビアです。うまい。ここまで完璧、ラインに入りました。うまいね。ちょっとラインが良すぎたぞ。しかもリアをかけました。スラロームでそっち側を回して、どうすんだどうすんだ。これはやっぱりちょっとタイムかかるな。おーっと、とうとう拒絶になってしまいました。うん、逆ターンを見せました。この逆ターンすごくいいと思います。35秒59、ミス2です。フレッド、カナダ、順番が変わりました。カナダです。カナダのフレッドさんです。あ、この人もあれだ、非常にコントロール、おーっとダブルバー引っ掛けました。使います、うん、うまい。
ダブルバーは引っ掛けてしまいましたけども、どっち回すか。ちょっと雑でしたが、ちょっと難しいことしましたか。どっちでしょうか。これだけなのアンナ。ヘレナです。ヘレナ。ヘレナ。ヘレナ。あ、そう。これだけのヘレナ。これだけのレイちゃんです。いつもショートパンツなんですけど、今年はちゃんと履いてます。すまん。個人ジャンピング18歳。そこは違うだろう。そこで逆ターン使ったんではタイトになりすぎて失敗しました。オーストリアです。はい、オーストリアです。ねえ、絶対にこれはあるよな。この3番の処理は難しいです。ここは最短で処理をします。このロングジャンプの後、おーっと逆ターンを使いました。はい。イスラエル。スペインです。はい。そうだ、今は飛ばしに行ったような形のハンドリング。49ブラジル。ブラジルのジョゼ。ジョゼさん。昨年のチームジャンピング9席。チームのアジュリティは4席です。ちょっとロスじゃないでしょうか。さあ、ロングジャンプの処理。32秒アフリカです。アフリカ、南アフリカ。はい、南アフリカのリンダ。リンダさんの犬が、思い出した南アフリカのメタボです。これがチームアジリティ17席です。うまい。あーっと、ソフトに送りきれませんでした。これは拒絶でしょう。拒絶が一つ入ってますけども、あとは非常にスムーズです。
タイム35秒、あ、タイムが落ちました。35秒台です。マーティン2投目がボーダー、先ほどマリノはボロボロでしたけども、今度はボーダーです。もうこの辺の体の処理は、おっとダブルボーを引っ掛けてしまいました。スモールで鍛えられてます。マーチ、これもスモールの OK です。ラインを使います。飛び終わった時には今反対を向いてるようなラインの入り方をします。さあここです。若干遅れた、タイムロスです。オーストリアです。おっとちょっと無理がありました。ミハイラブランド設定なのね。ラインを使いました。うまい。あっとこれも、バーがちょっと落ちました。最短で抜けましたけど、バーがちょっと落ちてます。タイム31秒72です。オルガラージに転向しちゃいました。オルガ、昨年チームのアジリティ2席のタイムトップです。彼女もスモールのハンドラーです。スモールのハンドラー、スモーラーというのが大変、その処理はラージにも通用します。さあこのロングジャンプの処理が一つのポイントですね。ハードがタイム32秒12です。ディーテクモーデルディーターフローデンマークです。バー落ちてしまいました。この兄さんの処理は非常に難しい。ここもバーが落ちてしまいました。うまい。なかなか中外の方がいいより来ますけど、なかなかできました。うまい。最後、あ、最後の番号来ました。スイスのレモン登場です。本家レモンです。公式トレーニング見ると若干運動能力が衰えたかなという気が私はしますけども、うまいね。ここまでは完璧です。さあ何も動かなかった。あ、ちょっとスラロームエントリーと無理がありますよね。ここはどうする。内外と回しましたけども、スラロームで孤独してしまいました。でも南アフリカです。ですよね。難しいコントロールを使いました。コントロールしきれません。
カナダのスザン・ギャレットです。スザン・ギャレットの1投目だと思います。2投を出すんじゃないでしょうか。まず1投目です。昨年は2席です。個人のジャンピング、さあ昨年のこの競技で2席だったスザン・ギャレット、ちょっとハンドラーの動きが孫ついてるぞ大丈夫かな。コンタクトはすごく良かったんですけども、公式トレーニングコントロールに少し悩みがあります。さあ問題の箇所で外スットロスです。はい、それでも29秒70です。セルコです。セルコ2投目マリノアです。テルコのボードは大変良かったです。若いんですけどもいいタイム出しました。県内にいます。テルコ久々に県内にいます。1回走ってますからマリノアの方は余裕があります。さあこの周りのでどこまでタイムが出てくるでしょうか。めちゃくちゃ速いぞ。さあタイムどうだ。33秒59です。もう一つスピードが伸びませんでした。ポーランドのブローネンだな。周りの見えないブローネンだな。オッケー、うまく繰り出しました。今日はダブルバー引っ掛けてしまいました。危ない、すごい難しいことしました。回す方向を間違えましたね。あっちはやっぱりタイムロスですね。65番コロンビア、コロンビアのアルバーロ、コロンビアのブルーマールのボールです。ダブルは引っ掛けてしまいました。処理うまい。さあタイムタイム30秒12。イタリアが続きます。カティア、カティア、イタリアのカティアです。カティア、はい、イタリアです。カティア、うまい、早い早いぞ。さあこの処理はどうするか。いいかな。今のところ完璧です。さあここ最小限のロースをしていきたい。いいぞ。さあ問題のロングジャンプはどっちます。はい、オーケー。あーちょっと触れた。何どうだ。31秒台です。フランスのクリステルです。
早い早い、ブルーは早いぞ。さあバーが落ちなければ、うわうまい、ラインを作りました。ここも、おお、すごいすごい。さあロングジャンプの処理どうする、上でかぶせて、うまい。さあタイム、タイムどうだ、30秒50。コロンビアのゲルマンです。危ない、最短で来てます。ロングジャンプの処理は、とてもいい。さあタイムどうだ、31秒64です。もし構造向こうに、まずまずでしょう。予備装着けて見せてください。と、ちょっとタイミングを取りました。バーが落ちてしまいました。ここのコントロールも乱れます。ちょっとリズムが狂ってしまいました。危ない。これは手上がったかな、ブルギー公式トレーニングのコントロールがいまいちでした。クロアチアのマリオです。完璧です、ここまでは。さあ、バーが落ちたようです。スロバキアのクロアチアンシェパードです。おまおまいってるぞ。クロアチアンシェパードはうるさいです。日本でも一人勝ってる人知ってますけど、ね、
どうだ。31秒台前半です。次はポーランドのニーナです。3の処理を間違えてしまいました。ここ非常に難しい、処理の難しいところです。中を回しました。さあタイムはどうだ。37秒もかかった。はい、ちょっと3番リトアニア、レーダス、リトアニアのレーダス、リトアニアです。エアープレーンを入れました。ここも入れました。ここも入れましたけどダブルバウンドしてしまいました。デンマーク。これはどこだ。いいコントロール。これはフランス。フランスです。フランスのシェール。ほぼ完璧です。うまいね。このスラロームの入りは最高にうまい。さあ、どうしようですね。中ときました。さあロングジャンプの後、お外を回って、テクニックの限りを尽くしました。ロングジャンプの後は、おーし、さあタイム、タイムどうだ。29秒99まで持ってきました。南アフリカのカルメンです。
リリースです。この人グレグに似たハンドリングする人かな。いいスピードしてます。どうだか、チョコの方もいいぞ。うまい。さあ、ロミジャンプの後どうする。タイム、タイム、いいぞ。かなりのタイムだ。30秒07です。エルマーノです。エルマン、エルマン、エルマン、エラインを作りました。うまい。さあ、こっちの中を回して。うまい。さあ、ロングジャンプの後もうまく処理しました。タイム、タイム、どうだ。29秒9秒になりました。さあ、グレグ登場です。30秒切れるでしょうか。バーッと無理があった。バーを落としてしまいました。ワンミスです。さあ、この後逃げないでしっかり走ってほしいところです。タイムがどれぐらい来るのかちょっと見てみたいですよね。ちょっとロスですね。イギリスのコントロール、ドライブのコントロール、ここら辺はいい。さあ、タイムどうだ。31秒32。31秒台です。稲川くんです。うまい。おーっと、ここで捕まえきれませんでした。前で受けた。今のところワンミスです。中と中と中で来ました。さあ、ロングジャンプの処理がちょっとロスだ。タイム何ヌネの。すごいコントロールを使うぞ。今のところ完璧です。前で受けてスラロームを送りました。いいコントロールと、この人も中を抜きました。ヌが反り返ってターンしています。さあ、ロングジャンプの処理、これうまい。さあ、タイム、タイムどうだ。オランダのマリノワです。もっと無理をかけて、バーが落ちて拒絶があってスーミスです。ここはラインを作りました。イギリスのリンダです。レスリーに似たコントロール、うまい。
コントローラー使います。バーが2本落としてしまった。このタイトターンがちょっとイギリスの課題なんでしょうね。これ30秒。ポーランドのタービレンだと思います。いいコントロール使いました。あっとレンガの方向へ向いてしまったんでしょうか。ベルギーです。チームのジャンピングの20席という成績が残ってますから、それほどは速くないと思います。すごいテンションの配分。うまい。エストニアのボースロンです。今回の大会の中で一番でかいのかな。さあ出ました。それでもすごいタイトルに回ってる。おかしい。タイム35秒76です。さあ本家フィリップの登場です。さあフィリップどんなハンドリングになるでしょうか。どんな走りになるでしょうか。楽しみです。ここはラインを作りました。ここもラインを作りました。うまい。さあ問題はこの後だ。どれぐらいタイトに回せるか。ここは中を回すのか。ちょっとロスだ。さあ問題のロングジャンプ、ちょっと動きがね、この人ちょっと、まあ、踊るような動きになっちゃいました。タイム32秒32秒。サリーだ。はい、ベルギーのサリー。昨年個人アジリティじゃないや、ジャンピングの球技アジリティは20席です。ベルギーのサリー。おっとダブルボーを引っ掛けてしまいました。うまいね。サリオタイム30秒。それでも30秒だよ。フランスのステファンです。一瞬サンドラ動きが止まってしまいました。あ、ダブルバー引っ掛けました。自分の動き忘れちゃったんでしょうか。フランスは若い男の子でとんでもないコントロール使うのが一人います。まだ出てきてない。取ってくれたぞ。最短だ。中を回しました。うまい。この処理うまかったです。タイム30秒79。30秒79ミス1です。
モナコです。モナコちょっとメタボが来てます。人間の方は犬はガリガリじゃないの、犬にも栄養をあげましょう。うまい。際どいコントロールを使います。忘れちゃいます。ちょっとハンドラーのポジションが悪いです。失格です。9秒台となりました。さあアンドレアさんも29秒台にいけるでしょうか。いいぞ、いいぞ、素晴らしい。 OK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 、 すごく速いですね。さあタイトル回すことができるか。いいぞ。さあ問題のロングジャンプはどうする。中を回しました。はい、こいつだきっと。フランスのグレゴリーです。若い男性でとんでもないコントロール使う人いますけど、この人だと思います。公式トレーニングで素晴らしいコントロールを使ってました。さあスタートします。すんごいタイトなラインできてます。犬が見える。完璧です。ラインを作りました。さあここまでのところは完璧です。さあここ素晴らしい。どっち回すんだ、どっち回すんだ。おお素晴らしい。さあ問題のロングジャンプ、外回しました。タイム、タイムどうだ。30秒4人まあ一つです。いきます。素晴らしい。さあここまでは完璧です。前で抑えます。スラロームの遠隔です。さあここをどこまでタイトル回せるでしょうか。まっすぐ中、外を回しました。さあロングジャンプの処理どうする。あそこに行きました。さあどうだ、タイム30秒14。ポルトガルのルイスです。どうしたらジャッジです。ここまで完璧です。前で受けました。もう少し先でまで行かなきゃいけないけど、ちょっと早すぎました。中を抜きました。
手を挙げました。拒絶と取りました。あれでいけそうです。ラトビアです。あーバーを落としてしまいました。オープニングシーケンス、ダブルバーも引っ掛けました。ハンドラーのポジションが良くない。失格してしまいました。ミスあったかな。あ、よかったんだ、1投目は、はい、29秒台、スーザン・ギャレットの2投目です。1投目29秒台出してます。さすがと言いましょうか。ちょっと、ハンドリングバタバタしたかなっていう。ほら、腕を拒絶してしまいました。足の送りがもう一つだったような気がします。うまいね、この辺は。タイム32秒、拒絶一つで32秒。オランダのトンさんです。おっと、大丈夫です。ここはうまい、この種類うまいですよね。タイム30秒だけ3回目来ました。クロアチアのアレンです。あ、うまい。すっごい。まあ大体ここまで予定通りだったと思います。さあ、ここをどうするか。うまい。この辺はさすがです。さあ、ロングジャンプの処理は前へ行って正面に向けて、さあタイムどうだ。30秒98です。イギリスのアンソニーです。バーを落とすと同時にソフト拒絶です。ソフトから離れすぎたように思います。またバーをしました。バーロームの入りは遠隔です。とあれタイトターンの時の動き出しが遅いですよね。グレグにいたハンドルです。タイムは3秒台です。ルクセンブルクです。後ろから後ろから処理しています。ちょっとタイムはロスしています。という人間が遠すぎますよね。
これもオーバーです。でもかなりよくしてます。36秒。さあ、カイトナです。昨日ジャンピングは良かったんですけど、アジリティは生かしてしまいました。さあ、今日もツボにはまるようなハンドルが見たいと思います。うん、いいラインを作ったぞ。やっぱりプレッシャーになった。バーが落ちてしまいました。ダブルバーも引っ掛けた。狂ったな、リズムが。うん、ここはタイトターンで、そっちですね、やっぱり。おーっと、横抜けちゃった。4もあるんですけど、右上です。スペインのオスカさん、アントニオさんの弟子でしょうか。アントニオさん、とんでもないコントロール使いました。大笑いのいいとこでした。ちょっとアントニオさんのアントニオもどきになってますけども、アントニオさんのコントロールが効いてないぞ。31秒台です。おっと、また無理が出ました。この心処理は非常に難しいです。スロバキアのあれだ、フィリップ・モドキさんだ。オーバーになってしまいました。何に反応したんでしょうか。レンガかなんかに反応したみたいです。ダブルバー引っ掛けます。ここはラインを作りました。うまい。送っといて、えらいとこ行ったぞ。クロアチア、クロアチアシェパードです。誰がやってたやつ？別の犬かな。おお、ちょっと動きが早すぎたかなと思いましたけど、大丈夫です。さあ、ここまでは予定通り前で受けてスラローム完璧です。さあ、ここを書いてみました。ここも完璧です。さあ、ここまでは非常にいい感じです。うわ、中を回しました。さあさあ、タイムどうだ。30秒台持ってきました。ポーランドです。レスケップさん。チェック。若干スピードに来ますね。ブルマールのボール。この人揉めたもんね。動きがなんか重いな、こいつ。35秒台です。
タニアのグローネンダールです。動かないでいたらスタートのバット飛んでしまいました。もう少し動きが欲しかった。コロンビアです。メンテナンスが終わりました。プレッシャーになりました。バーを落としてしまいました。犬が前でブレーキをかけてしまいました。ターンはいいです。この中はうまい。おっと、犬がちょっと後ろに抜けてあげました。32秒台。去年の個人ジャンピング13席です。スイス。これはい、スイスです。スイスか、ノルウェーじゃないか。36なんでスイスです。スイス、はい。オッケーオッケーオッケー。ベトです。このターンのさせ方は本当に上手くなりました。スイスです。これは少しロスだ。タイム30秒78。南アフリカのアリソン。南アフリカです。あーっとダブルバーを引っ掛けました。隣のバーを飛んでしまいました。失格です。アメリカです。ここも横を素通りしてきました。この犬もという犬です。ノルウェーのデブです。ノルウェーのデブです。おー、デブだけど動くぞ。ちょっとロスです。エアプレーンがここまで来てます。おー、ここはいいぞ。タイム32秒63。まあまあです。うまい。ここまですでに行ってます。ハンドル。いいなこいつ。うまいな。さあさあ、ここはどうする。
さあこの人どこまでタイム出してくるでしょうか。意欲的意欲的、ちょっとロスだ、ちょっと時間かかった、楽しちゃった楽しちゃった、間に合うか間に合うか、どうだ、おおっとどうだどうだ、タイムは去年の世界チャンピオン、はい、個人ジャンピングダンス個人アジリティ移籍、さあリサ登場です、リサフリック昨年のチャンピオンです。あ会場大受けです、すごい声援です、ストリアス、さあどんな走りを見せるんでしょうか。公式トレーニングでは非常に良かったです、ちょっとソフトので時間かかりました。今のところ、さあここのターン、うまい、中を回しました。さあ、そしてロングジャンプのところも、タイムどうだ、どうだ。29秒04まで持ってきました、リサ。セーゼンのマリオンです。ウィングが揺れてますがセーフです。わー、ワウしてません。南アフリカのアリスさんです。先ほど失格してしまいました。2投目です。さあ2投目はちゃんと走れるでしょうか。いいターン、これもいいターン。さあ、いいタイム出そうだ。はい、31秒07です。チェコラドバン・リスカです。非常に特徴的なトレーニングをしてました。公式トレーニング、シェルティでこの弱い犬に慣れてますけど、いきなりスタートのバーを落としてしまった。もう夢も希望もなくなってしまいました。おーっとリズム合ってない。このボードそれほど速くないですけど、昨年 AG の5席まで持ってきてます。今日は合いません。になってしまいました。6です。667 46です 147、プードルです。スタンダードプードル47です。どエストニアです。エストニアでした、はい、エストニアのスキリア、
0でなきゃダメでした。失敗しました。クルビニアの、シルビアです、はい、さあどこまでタイムを出していくでしょうか、アジリティはコンタクトの走り抜けでとんでもないタイムを出しています、そこそこ、ここでそこそこの成績には言っておきたいところであります。うん、まずまずのタイムで勝です。はい、30秒台で来れました。さあ AG が楽しみです。かなりラインに入り込んでます。ここは正面で打てました、意欲的なハンドリング。さあここどうする。ロングジャンプの処理、タイムどうだ、どこまで来る。32秒台です。スロベニアのブルーマールのボーダー、この犬は結構テンション高いです。おっとね、おいおいおい、危なかった。ちょっとロスありましたけども、大体いいところで来てます。0コンマ5秒ぐらいは損したと思います。早いこのボーダーだけど、タイムはどこまで来る。どうだ、31秒55です。アジリティ7席です。チェコのマルチナです。完璧、ここまでは完璧です。予定通りです。さあここも無難にかましました。バーが一方してしまいました。タイムはどこまで来るでしょう。逆ターンを見せました。タイムどうだ、これ多分2本目だと思います。ポーランドです。はい、バーボン、いいぞ、ここまではいいです。ラインに入り込みました。この人の1走目は失格だったそうです。さあまずまずのタイムで来てます。どこまで来るでしょうか。どうだ、30秒91まで持ってきました。オーストリアのハンス・ブリードです。さすがに1の後いきなり3を飛ぶのいないね。ちょっと立っているかなと。さあタイムはどこまで来たでしょうか。アメリカです。アメリカはマーカスが今年は出てません。
った、これ、手上がった、あ、手上がりました、拒絶を取りました。若干早かったですね、指示が。ロシアの公式トレーニング素晴らしかったです。この競技の走りだけを見たんではロシアの実力って見えないですね。これはだけどタイム早いぞ。この今はどうだ、シーズン券です。ノルウェーのエディ、うまい。ラインを作りました、うまいね。さあエディはどこまで行くの、速いぞこのバリドは、うん、あーっとバーを落としてしまいました。タイムどうだ、去年のチャンピオンリサがトップです。次がフィンランド29秒51、次にロシア、ロシアと続いてます、次にスーザン・ギャレット、フランス、スペインのアントニオさん、フィンランド、イタリア